リンゴルフをご視聴の皆さん、彩香です。カメラマンの山ちゃんです。こんにちは、お願いします。お願いします。今回は神戸に来てます。はい、はい、朝子原ゴルフクラブ、まあ、ここは3コースあるんですけど、今日はあの西コースを、はいはい、9ホールダウンロードしてもらおうと思ってます。はい、この企画なんですけど、インスタグラムで活躍されているゴルフ女子の皆さんにご出演いただいて、で金土日の3本立てとなっているので、まあ、ご視聴いただいて、まあ、ぜひいいねとか、まあ、コメントとかをお願いしたいなと思いまして、まあ、今見てる方、まあ、多分あやかちゃん可愛いなって多分思ったと思うんですよ。ありがとうございます。いいねお願いします。いいねお願いします。今いいねお願いします。お願いします。ちなみに赤 T からだと大体平均ってどのくらいですか？今年のアベレージが今のところ94です。おお、まああの後々紹介もあるんですけど、まあ、実はあのお父さんプロですよね。そうなんです。ゴルフには触れてこなかったツアープロの娘です。100切りももうね、10ラウンド目で100切りを達成しました。さすが。恒例なんですけど、ゲームやってるの知ってます？あ、はい。ああ、一マス4ポイントで60ポイント以上達成で、はい、天岐阜3000分をプレゼントしてますんで。おー、すごい。よし、頑張ります。よし、はい、じゃあそんな感じでやっていきたいと思います。はい、頑張るぞ。おーってことで、はい、まあ、いきなりパー5。長い。しっかりあります、距離が。今日赤ティーからなんですけど、はい、女子だとパー5って何ヤードから長く感じるんですか？短いとこだと300台のとこもあるんですよ、うん、で300台だとこうサービスホールだなっていう感じで、うん、で400、まあでも450ぐらいなんで、まあこれぐらいはなんとかしないとダメなんですけどね。でもちょっと上ってるので実質結構長いんじゃないかなと思います。はい、黄色旗めがけて、はい、行こうと思います。はい、お願いします。お願いします。うん、ちょっと当たり薄いな。当たりが薄すぎるけど、まあ、あるのでいいでしょう。一発目なんでこんなもんです、うん、こういう撮影はどうですか？初めてですか？こういう撮影初めてですね。ラウンド動画は初めて、はい、初めてです。あ、緊張しました。緊張しました。まあみんなそういう風に言って。すごい緊張したんですけど、あのコースに残ったんで。うん、確かに確かに。まあパー5だからね。そうですね、ちょっと全然余裕ですよ。まあ、とりあえずボギー音ぐらいで行こうと思います。うん、上りはヘッドアップしやすいので、もう下に打つイメージで。それ知ってる。あのリール上がってるので、ぜひインスタ見てください。それ知ってる。もうね、本当にこういう時はチョロするので、しっかり下に打つ。まっすぐなので、クリックで5番ウッドで行こうと思います。おお、いいじゃん。いいんじゃないですか、これは。いい。よっしゃ。あのインスタとは違う。インスタとは違いますよね。うん、あのリールはもう本当になんか目の前に。あれさ、絶対なんか打ち方をさ、うん、教えるかのごとくさ話しててさ、なんかあれっていう。そうなんです。うんうん、わざとだった彼は。もうね。うまいな。街並みが綺麗ですよね。こことかさ、なんかこう兵庫ならではのこう、うんうん、なんていうの、山にさこう住宅があってさ、その山の上にさ、なんかゴルフ場があるみたいなさ、なんか兵庫ならではのさ、ね、特にここは高級な住宅街の中にあるので、綺麗なお家がいっぱいです。うん、花屋敷とかなんか通ったもんな。あ、花屋敷通ってきますね。ひばりが丘の方です ね。なんか聞いたことある。はい、これで、まあ、まだ200以上あるので、私はもうクリークが一番飛ぶ番手なので、うん、これでまあ手前まで行こうと思います。まだこれも登ってるんでね、下に打つイメージは変えずに下に打ちます。いや。まあでもさ、結構行ってるからいいと思うよ。そう、もうあそこから乗せます。いや、これでやるんだよな絶対。こういうのも込み込みでゴルフなんで。そうです。はい、ナイスショットするだけがゴルフじゃないんで。いや、でも距離があるパー5は飛ばしたくなっちゃうんですよね、どうしても。
そりゃそうだよね。ね、飛ばしたいし、ちょっとでも前行きたいという気持ちが。まあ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 、うん、ちょっとね、当たり薄いけど、うん、いいと思います。まあ、全然いいっしょ。こっから寄せワンで行きますよ。行きますよ。砲台グリーンのピン手前は一番難しい。うわどうしよう、手前迷う。私本当にアプローチはめっちゃ持っていくんですよ。やばいね。何本する？9ピッチングアプローチ、52度、56度、うん、でも持っていけるだけ持ってった方がいいよね。そうなんですよね。え、しかもなんかこう来てから見た目見て、なんかどの番手だとちょうどいいかなとか、うんうんうん、考えたくて、とりあえずここで考えるっていう。左足上がりなのでちょっと立ってるやつで、うん、9番で、うん、手前のに2バウンドぐらいさせるか、一番2バウンドさせようかな。で転がして近づけばいいな。うまっ。あ、ちょっと、あ、いいクッション。あ、ちょっと奥かもしれない。当たった当たった。今当たった。当たってました？当たった。まあでも勢いあるからちょっと転がっちゃった。でも当たった当たった。あとワンバウンド必要だった。でもこういうアプローチが好きで、なんか30ヤード打てって言われても私開いてる番って持てなくて、いつも9番とかピッチングとかで打つんですよね。さあどうだ。おお、いいじゃんいいじゃんいいじゃん。これピンに当たったのが功を奏しましたね。これはよかったよかった。うわあ、おお、まあまあまあいいでしょう。ありがとうございます、はい、ラボですかね。はい、はい、まあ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 出だしは長いね。そうですね、確かに長いのとチョロしたので、まあそれぐらいにはなっちゃいますね、うんうんうん、仕方ない。でも我ながらいいプレーだったと思います。チョロ以外は。チョロ以外は。あ、いいの見つけましたよ。いいの見つけた。ダフリチョロトップ。あ、どうした。散々言ってたもんね。はい、これは、はい、あの、達成されました。はい、はい、自己紹介を、うん、まあちょっと、まあ、早く早川ちゃんのこと知ってもらいたいなと思って、はい、ポイント3つお願いします。はい、ゴルフに触れてこなかった、ツアープロの娘っていうのがまず1個、うん、2個目が、10ラウンド目で100切りしましたが2個目、うん、で3個目は、リケジョゴルファーです。はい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 、はい、リケジョって言ってもまあ、いろいろあると思うんですけど、うん、あの化粧品開発を昔してたりとか、うん、食品の分析してたりとかしてたので、はい、理系上ゴルファーです。なるほどね、はい、まあ、お父さんがツアープロの方がやっぱすごいインパクト。そうですよね。そうそうそう、あって、でその触れてこなかったのもすごいけど、でお父さんは今は、今はレッスンをずっと福岡でしてて、うん、やってるんだ。はい、うーん、やってとかって子供の頃なんないの？ね、皆さんそう言うんですけど、やっぱりその仕事ってなったら、そのゴルフをすごい楽しいってやるっていうよりか仕事になっちゃって、お父さんも。でそのまあ娘と一緒に楽しもうみたいな感じでもなかったのもあるし、それよりも女の子だからこう普通にお勉強して普通の大学行ってで出した方がいいよねっていう感じだったので。なるほどね、なるほどね、はい、ツアープロだからちょっとゴルフの厳しさもね。そうなんですよ、わかるかもしんないよね。そうなんですよね。だからプロゴルファーになれとは全然ならなかったです。あー、なるほど。で、彩香ちゃんが実際じゃあゴルフをやりだしたのいつからの？まあクラブ握ったのは、いつかな、コロナなるちょっと前ぐらいなんですけど、でもまあちゃんとやり始めたのはコロナの一番最初の緊急事態宣言の時、うんうんうん、急に暇になって、うん、練習場の打ち放題2時間を一生生き続けるっていうそこが始まりです。なんでそのゴルフ女子で活動もしようかなって思ったの？最初は、まあ、きっかけはその友達の勧めでインスタ開設したのがきっかけだったんですけど、まあ、よくよく考えた時にその10ラウンド目で100切りできたのもその お父さんのレッスン理論がもうすごすぎて、みるみるスコアが上がっていったっていうのがあって、
でそれこれって実は日本一うまいんじゃないかなって私はすごい思って。いい娘さんじゃないですか。本当にもうこのお父さん以上にそのゴルファーをうまくするできる人ってほんまにおるんかなっていうぐらいすごい感動して、まあ、確かに10ラウンド目で100キリはなかなか効かない、うん、そうなんです。なんか私のなんかその私センスとか特になかったから本当にそこが一番大きくって、うん、で自分が影響力をつけて、うん、そのお父さんの技術がもっと世の中に広まればいいなっていうのが最終目標。なるほどね、はい、お父さんどこで弟子やってるの？あ、福岡の大名です。なんか理論とかあるんですか？そうです、あの一番そう大事にしてるところで言うとそのフォースタンス理論って言って。おお、なんか聞いたことある、はい、あ本当ですか、うんうん、その、体の動かし方はその元々4つのタイプに分かれるよっていうので、うんうんうん、それをその使うとパフォーマンスも上がるし怪我にもつながりにくいっていう理論なんですけど。どうやってその10ラウンド目でなったのかとかそうちょっと興味あるから、まあ、とりあえずここはもうちょっと準備ができたんで、はい、打ってもらって、はい、ちょこちょこ聞きながらいきたいなと思います。わかりました、頑張ります、はいはい、あじゃあお父さんにそっかちょっとアドバイスもらいながら。そうですね、ただもう通常の生徒さんのレッスンですごく忙しいので、うんうん、私が教えてもらえるのは動画を送って一言アドバイスもらえるだけ。でもそれで10ラウンドで行ったんでしょ、はい、やばくない？遠隔操作で行ったんでしょ。遠隔操作で行きました。福岡に行かなくても行けるわけじゃんそれ。本当に帰省の時になんかちょっと30分ぐらいだけ教えてもらうとかそれぐらいですね。やばいじゃん、うん、これが池が200ちょっとなんですけど多分ドライバーで大丈夫だと思います私の飛距離なので、はい、まあ、池の手前まで行ってそこから寄せて、うん、運が良ければうまくいけばバーディーチャンスが狙えそうな、うんうん、とこですね。いいじゃん。お、まあ、池越えになるけどまあまあいいでしょう。ちょっと左がいいなと思いながらまあまあまあフェードになってしまったので右です。はい、はい、10回でしかもそう行かないで動画送ってとかで100キリできたらそれ日本一かもしれないね。いや、うん、本当に、まあ、フォースタンス理論で教えてるっていう方は、うん、まあもう本当にたくさん今は時代的にいらっしゃる、うんうんうん、ちょっと聞いたことあるから、ね、そうなんですよ、うんうん、まあ、それに加えてそのツアープロっていうそのレッスンプロじゃなくて、うん、確かにねマネジメントはね。そうなんですよ、うんうん、そこもやっぱり引き出しがすっごく多いなっていうのはつくづく感じるんですよね。だからちょっとこうポロッとラウンドの反省点を伝えると、うん、いやそうじゃなくてこうこうこうでっていうのがすごい的確にやっぱり毎回返ってくるので、うん、そのやっぱりスイング理論だけじゃない理論もすごいなって思います、うんうん、こっから90ちょっとぐらいなんですけど、うん、7で、まあ、ちょっとランが出るかもしれないけどライン出し、まあ、ハーフショットぐらいの感じで。あーやばいぞこれは。あーやってしまった。ダフりました。しっかりちょっとつま先上がりだったのでね。大丈夫です。イケポチャっていう項目があのミッションゲームあるんで。そうですよね。そう残りは池入れちゃダメだけどスコアがねボロボロになっちゃうんで。確かにね、1回は入れといた方がいいっていうね。1回は入れといた方がいい。9ホールさこれ全部流れるからさ。そうなんですか。お父さんやばいじゃんこれ見て。確かにやばい。ちょっと下手なことできないな。たまにインスタ見てくれてて、うん、お父さんが、うん、でなんかいやあんなスイングじゃダメだみたいなそのアドバイス求めてなくても言ってくれる時があってこれは言われそうだな。そうだね、なかなか全部出るからねこれね。そうなんです、多分ショートゲームのことすごい言われる気がします。あこれもなんか父親から教えてもらったのはあのアプローチは数値化するなと教わりまして、あの何ヤードってあんま見なくてとりあえずこれぐらいこれぐらいで。なるほどね、理系書とは相反する考えですね。そうですね。ピッチングで手前にワンバウンド、いいと思う。完璧じゃないですか。うまい。方向はあれだけど
手前にワンバウンドは完璧でした。え、だって今あんま何ヤードとかあんま気にしてないってことでしょ。え、私見てないです、距離計。だからその手前に落としてこのぐらいみたいな。え、そうです。なんか、すごキャッチボールとか、ゴミ箱に、うん、ゴミを投げて入れる感覚でアプローチをしなさいって最初に教わってそれを習得するまでに、うん、なんかイメージが湧くまでにちょっと時間かかったんですけど、うん、最近はその理由がすごくよくわかります。すごなのであんまり数値化せずにいきます。トップアマの方とかに話を聞くと50ヤード以内とかじゃなくて100ヤード以内も感覚で打つって言ってました。なのでいやそっか、まあ、そういう練習してるからだよね。僕なんかやっぱ距離でどのぐらいってやるから、うん、そうですよね。そう、まあ、見た目にも左右されるので数値化もなんか絶対に間違いとかいうわけじゃないと思うんですけど最近は数値化しない方がしっくりきます。よし、いいとこまで来てますが、うん、ちょっとエアレーションが気になるけど、スライスだな、下りだな。うまい。わあ、まあまあまあ、ジャストタッチで、うん、悪くない。6ですね。池がある。ワンペナが痛いですね、これは、うん、でも全然なんかナイスアプローチだし。そうですね、うん、池ポチャ以外は悪くない。さっきも良かったし今日パターいいですね、うん、悪くない。フォースタンス理論ってなんだっけ。なんか血液型じゃないんだよね、なんだっけ。でもまあそういうイメージです、うん、A タイプと B タイプまず分けることができて、うん、であとは1タイプ2タイプに分けることができて、それの組み合わせで A1、A2、B1、B2 の4タイプになります。あ、なるほどね。あやかちゃんは何なの。私は A1 タイプなんですけど、そのちょっとなんだろう、骨をちゃんと見てもらったら B2 タイプかもしれない疑いが出てて、今ちょっと迷ってるところなんですけど、うん、基本的には動きは A1 タイプです。へー、はい、それって何、見ればわかるってこと、プロの方は。あ、そうです。診断方法があって大体わかるんですけど、まあ、あんまりその診断が 100% のものがまだ確立されてなくて。うん、まあ、そうだよね、幅。そうなんですよ。だからそのあんまり断定はそこまでしないんですけど、信じすぎも良くないけど参考にみたいな感じなのかな。そうです、そうです。まあ、でもほぼほぼ合ってんだろうね。ほぼほぼそうですね、うん、お父さん そのレッスン理論っていうのがそのフォースタンスにプラスそのツアーでやってきた経験プラスもう10年20年培ってきたレッスン経験が合わさってできた理論っていう感じで、それを皆様に届けたい。うん、男子は結構力があるから100均って頑張ればさ、うん、練習試合どうにかなるけど、女子って結構むずいじゃん。でそれがなったのがすごいなと思って。そう、本当に私女の子にみんな続けてほしいんですよ、ゴルフを。うんうんうん、なんか結構やめちゃう子が多いなっていう印象。まあそうね、壁はあるよ。そうなんですよ、うん、男の人はで割とパッと上手になれるんですけど。だって10回行けばなれますで動画送って、まあ、1、2回は見てもらった方がいいのかもしれないけど、うん、そうそうそう、なったらそれでいけるんだったら。そうなんですよ、なんか上手にこういろんなそのアマチュアゴルファーさんを救える方法はないかなって思ってます。おお、かっこいいかっこいい。22、4遊か5遊でなんか前は結構無理してたんですけど距離も、最近はライン出しで、特にショートとかはライン出しで無理しないというか、こうミート率、そうですね、ミート率と方向性を大事にしたいので無理せず4遊でいきます。はい、うん、もうセンター狙いでいこうかな、ピン狙わずに。うん、うん、悪くない、思ったより右やったけど。お、いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん、距離もちょうどいいですね、うん、ちょうどいい。オッケー、やっぱ無理しないのが一番ですね無理せずラインだし、はい、まあ乗るのは乗りましたね、いいね、いいね。ただちょっと距離があるので、うん、なんとか2パットで沈めたいところではあります。あそこが盛り上がってるから結構左に切れる気がする。しかも上って下ってっていう、またちょっと距離感が難しいですね、これは。そっからね、そう、
寄っていくのよ。いや、うまいな。いけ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 。マジか。おお、もうさっきからさ今日パターの感最高ですね。パーです。ナイスパー。ありがとうございます。これは完璧でした。トータルちゃんとバンカーを避けてセンターに乗せ、そっから2パット、しかも OK の2パットですね。完璧です。パターも距離ってフィーリングなの？はい、距離フィーリングですね。え、なんか何歩とか何メートルとかで？あ、それ私最初やってたんですけど、うん、そこもそれ止められました。数値化するなと。はい、それはなぜかっていう、だから読むのか。そう、説明をしてもらったんですけど、うん、その言っても補足って目とか関係ないじゃないですか。で、坂も全部関係ないから、うん、それに引っ張られるからやめろって言われて、おーおーおー、目と傾斜をちゃんと計算に入れなさいと。なので勘で言ってます。すごいな、はい、勘で。それを言われてからすごい、その目ってすごい大事やなって痛感するようになって、うんうん、確かにこう同じ10歩でもすごい速い10歩と、うん、すごい遅い10歩があるっていうのはなんとなく気づいて、で補足やめて、だいぶ距離の取り方良くなったと思いますでも。じゃあさ、はい、今日さ、行く前にさ、練習グリーン練習したじゃん、はい、あれも何メートルでやったんじゃなくて、あ、もう感覚です。感覚で打って、あ、今日このぐらい転がるんだみたいな。そうですね、長いのと短いのは、うん、まあ練習して、本当にそれもなんか振り幅とかじゃなくて、こんな感じかなで打って、ちょっと合わせて。あ、そうです、そうです。